されてんだよお前。うまく回ってました、申し訳ないです。開作です。さあ今日なんですけども、私今開作大阪にいてまして、なんとやっとですね、金属バットさんが部屋に来てくれました。ありがとうございます。いやー、ありがたいですね。本当にありがたいですね。いや、実はですね、私コメント欄っていうのも全部見させてもらってるんですけども、中でもね、いろんな芸人さん呼んでほしいっていう言葉あるんですけど、もうダントツで一番多いのが金属バットさんだったんですよ。で、この度ちょっと来てくださらないかなと思ってオファーを出したところ、僕正直ぶっちゃけ断られると思ったんですよ。なんかありません？その金属バットさんのイメージというか、いや、おいおいみたいな、いやでね、そんな YouTube なんかないやみたいな、俺はイメージだったんですけど、声かけたらなんと出てくださるということで、ぶっちゃけ僕会ったこともないし喋ったこともないので、ちょっとどうなるかわかんないんですけども、もういろいろ聞きたいことがあるんですよね。なんで、まあいいや、ここでもあんまり話さんときますわ。とりあえず金属バットさん来てくれますんで、どうか本日もお願いします。ねいやいや、ちょっといいですか。おはようございます。はじめまして。おはようございます。トモヤさんですよね。あ、私金属バットのトモヤです。いやいや、よろしくお願いいたします。なんですけども、今多分視聴者さんびっくりしてると思うんですよ。ウェイウェイ、生で見れた。ですね、今日僕金属バットさんをちょっとお呼びさせていただいて、はい、ありがたいね。まあ OK 出さし出してくれたじゃないですか。はいはい。で、蓋開けたらとか、まあドア開いたら、トモヤさん一人だけなんですけども、これどういう、まあまあ兄さんよろしいかな。何がよろしますかな、それは。いや、よろしますかな。いや、よろしい、いや、意味が分かんなくて。何がですか。いや、何がですかって分かりません、僕は。聞いたらどういうことですか。どういうことですかって分かるでしょ、聞いたら。な、なんすか。なんすか。いやいや、なってきたな。兄さんなんでかなんでか。いや、なんでかね。金属バットさんはだってコンビじゃないですか。はい、僕が見てる金属バットさんは二人で漫才してたりとかする感じなんですよ。はいはい。で、今日来たのが友康さん、今たった一人ということの状況がちょっと僕もう一つ。いや、まあ面白い話で。面白い話。面白い話なんですけど。どういうことですか。ね、うちの相方、ビッグハゲ、寝てんすよ今。ちょっと共にほんま勘弁してもらっていいですか。ほんまに家事やん、ほんまに家事やんって。むちゃむちゃですわ、打ってこないから。いや、マジで僕どんだけ楽しみにしてたかいう話ですよ。でもね、僕やっぱり視聴者さんも、まあ、友康さん見たい方もいらっしゃるでしょうけども、やっぱり相方の小林さんも絶対見たいと思うんですよ。で、結構言うてね、今金属バットさんむちゃくちゃ忙しいと思いますし、まあぼちぼち、はい、ぼちぼちでしょ、はい、で、僕もそこそこ今バタバタしてるんで、はい、時間って実は限られてたりするんですよ。はいはいはい。でも僕はやっぱり待ちたい。いいんじゃないですか、もうなハゲなしで。ちゅうか、呼んですぐ。はい、言うて、この場所今実は吉本の本社で撮ってるんですよ、はい、ね、本社で撮ってるんですけど、家はそんなに遠くないでしょ。まあまあ、ぼちぼちのことですね。でしょ、はい、すぐ呼んでくださいよ。ちょっとじゃあ屋上行って笛吹いてきていいですか。いや、そうやって呼ぶ、はい、独特。笛で興んで、あいつ笛で興んだよ。はい、すごい音波的なものがある。じゃあすぐ屋上行ってこい。はい、頼んますわ、ほんま、はい、来まへんな。ほんまに来ないね、あいつ。ほんまに笛吹いた。笛は2回吹きました。2回2回は親死んだ時のあいつ飛んでくるはずなんですけど。そういう約束事があるんですか。はい、なるほど。ちょっと来ないっすね、マジで。兄さん、ちょっといいですか、1個。何、なんですか、なんですか。ちょっと、はい、ブチ入れてもらっていいですか。え、どういうことですか。来たら、はい、おいっていう。あ、どういうつもりや、お前。なるほどね。誰や思ってんねん、わし。カジサックやで、いいですか。いや、でけ、それはそんな言い方でけへんすて。いや、せやかて。あ、誰か、え、わかる、え、キングコングやねんけど、わかるっていうの。いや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 、ちょっと待って。あ、なるほどね。なるほど、あ、ドッキリってことか。はい、本気でキレてるっていうドッキリ、その遅刻してるものに対して。はい。まあ、言うてな、だって小林さんは僕初めてですから。いや、言うて後輩ですからね。んで、なるほどね、はい、どう、あ、俺がキレてないの。もうめっちゃ芝居しようか。じゃあ、頼みます、いいっすか、うん、小林、ほんまに怒られたら赤い汗を流すんですよ。それちょっと見たいですね。バラし方どうする。バラし方どうしましょうか。バーって多分来るんじゃない。はい、すいません。で、俺もう本気で行くわ。ちょいかぐらい感じ。ちょえ、どういうことみたいな。トモヤさんどうしときます。じゃあ俺が切れて、僕正座してますわ。リアルに行きましょう。あ、じゃあカメラも、はい、ちょっとその辺なんか回してるか回してないかぐらいの位置にしといてもらってさ、はい、いいっすね。昔の面白くなかった時代の笑いやりましょう。いやいや、昔は昔おもろいやろ、笑いは。じゃあバーって来ます時に、まあ友達さんこの辺にいてもらって、はい、で来たら僕もブワー言いますわ。
なんだ、ほら、言わねえよ、ほら、みたいな。じゃあ、その俺がバーってなった時に、友達さんがそこで飛び出しましょうか。あ、いいですね。じゃあ、本間さん、うちの方みたいな。いやいや、ええねえねえ、みたいな。友達くんは、来てたから、ちゃんと。はい、お前やーみたいな。あ、めっちゃおもろそうやな、それ。おい、言えるか友達さん、お願いしますよ、お前。僕のチャンネルバンさせるつもりですか？オッケーオッケー、それで行こう。それで行こう。じゃあ、ちょっと準備します。あ、しゃっす。おい、こっちだ。すいません、こっちか、お前、こっちか、こっちか、ね、すいません、え、すいません、いやいや、すいません、あれやん、どういうこと、忘れてました。忘れてた、はい、舐めてんの、え、舐めてないです。いつまで覚えとったの。今掃除してます。舐めてんの、お前。舐めてないです。え、舐めてないです。舐めてんねやろ、お前なあ。すいませんでした。ねえ、掃除してたってなあ。お前スケジュールチェックとかせえへんのかよ。してなかったっす。どうやってんねん、こいつ。すいません、兄さん、ほんまに申し訳ないです。すいません、ほんま、すいませんでした。申し訳ないです。いや、ええ、すいません、ええ、そんなええねん、申し訳ないです。相方にこんなん刺すなって、お前。すいません。わかるやろ、大体、はい、こんなんさ、あかんやん、相方に、はい、ずっと謝ってたで、俺になあ。はい、兄さん、いいっすか、すいません。え、お前な、ビビー、全然思うな。泣いてんじゃん。絶対に許さん。小林くん、はじめまして。はじめまして、小林くん。ごめんね、小林くん、こんなんやりたくなかったんすよ。いや、もうどっちが真実か分かんない。いやいや、もう全然怒ってない、全然怒ってないの。全然、友康さんがちょっとやりませんか言うて、ちょっと仕切り直します、仕切り直します。改めまして、金属バットのお二人です。ありがとうございます。いやー、すごい出会いですね、これは。いや、ほんまに、はじめまして、小林さん。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうでした、正直。正直、いやー、ではもう今後敵として見ること。俺を敵、なんで、なんで、あ、ドッキリされた言うて。ドッキリしてくる人や。ええがよ、お前。え、今までちなみにドッキリみたいなこういうのはされたことあるんですか。いや、ナイスナイスナイス。マジっすか。はい、初めて、結構バレずに大丈夫やった。最初びっくりした、やっぱり。いや、びっくりしましたよ、それは。あ、マジやと思って。もう声の張り方がもう。じゃあ、ほんで俺ちょっとね、思ったんが、はい、この人意地悪やね。その結構早い段階でドッキリ出してって僕言ってたんですよ。それを結構泳がしたんですよ、友康さんが。はあ、もっと早出してくださいよ。我慢できんかって、もう。もっともっともっとこの人泣かしてくれって。これ逆でもおもろかったですね。いや、 よろしないですよ、逆やったら。なんで俺だ、もうほんますぐ泣いてゲロ吐くんですよ。でな、えらいことになるから。そんなキャラちゃうでしょ。いや、なんでやっちゃうんですよ、俺。逆に運いいなと思って、自分が。お前こうやって初めてこうやってね、お会いして仕事させてもらうにあたっていきなり遅刻してくるっていうのは。これ僕ね、正直マジで全然大丈夫なんですよ。はい、むしろ金属バットさんらしくて僕は嬉しかったんですよ。ほんまに、いつまでこのスケジュール覚えてたんですか。おとついよ、ね、俺あん時マジやばかったですね。なんでなの、おとついっておかしい。昨日の夜とかに見に行ってスケジュールってあれもどういうこと。あれ真剣に答えてあれやったってことですか。いや、適当に答えました。ほんなら昨日でええやろ、お前。いいですね。いや、いいですね、ほんまに。ありがとうございます、今日は来ていただいて。ほんまにね、ちょっといろいろ今日はちょっとおしゃべりしたいんですけども、はい、そもそもね、まあ、友達さんに言ったんですよ、はい、よう出てくれたなと、金属バットさんが YouTube。 出ますよ。ほんまですか。ほんまね、YouTube なんか出たくないんですよ、こんなもんでしょ、ほら、はい、そのイメージあったんですよ、俺。ただ、うん、
カジサックさんが言わはるなら行くしかおまへんわな。ありがとうございます、本当に。ほらほら、ありがとうございます。嬉しい、よいしょ、よいしょ、言うて。YouTube 普段見られたりするんですか？いや、さっきも見てましたよ。うん、さっき見てた、掃除してる。おい、気をつけよ、お前、おい。適当やな。怒ってもらえよ、ほんまに。見るんすか、普段 YouTube？ YouTube 見ますよ、結構見ますよ。え、それどういうのを見たりするんですか？なんか、あの、鹿さばいたりするやつ。面白いですね。おもろいね、あれ。屠殺面白いな。屠殺を見るすわ。あ、そっち系を？二人とも？いや、僕も見る、俺も見てる、俺も見てる、撮影を見る。へぇ、一回川で締めんすよ、鹿とかを。はいはいはい、あれ面白いんすよ。それなんでな、その締めたい願望があるってことですか、お互い。いや、ちゃいます、ちゃいます、面白いんすよ。ほんまに面白いんすよ、あれレゴやってる感じです。あ、そうなんだよ。あ、こうさばいて、あ、なんかこうなってみたいな。水締めて、あ、あ、はいはいはい。へぇ、もう言うたかて、もうこれね、こんなこと言われるの嫌かもしれんけど、言うてもそこそこ稼いでおまんねんしたろ。ほんまに稼いでないっす。え、まだバイトしてんすよ。嘘。してます、してます。今もまだバイトしてるんですか？はい。何のバイトしてるんですか？コンビニっすよ、コンビニ。もう顔刺しまくるでしょ。顔を刺しますね。おい、あ、そうか、だから今ぐわーって忙しい時期だけども、この世界ってね、知らない方にも言いますと2ヶ月後とかにお給料入ってくるんですよね。そう、吉本クソなんですよ、ね、やめとけやめとけ、吉本がクソやから。どこで言うてんねん、ここ本社や言うて。本社か、ここ。そう、ここ本社よ。そうそう、金くれよ、おい、金金くれ、あれから。今日たまたまね、収録してる日が土曜日でね、あんまりね、主要の主要じゃないから。ラッキー、今日ラッキーやから。だからまだ入ってきてないんだ、はい、そうっすよ、全然入ってないですよ。ほしたら、まあ今月なり来月からはもう多分バイトもしなくていいでしょうし。ほんまかね。いや、絶対それはほんまやと思う。だってめちゃめちゃ出てるじゃないですか、今。いや、そんなにですよ、ほんまに。え、効率悪い仕事ばっかですよ。どういうこと？例えばどういう仕事ですか、効率悪い。東京まで行って、うん、ワンステイ3000円とかで。うん、なるほどね、劇場ギャラが今まだっていうことですか。シャバいんで。シャバい。じゃあ逆に楽しみですわ、友康さんが、ね、このキングカズさん映画にで売れて、お金バー持った時の、僕ほんまに見ます、見させてください。いや、ほんま見てください、多分ね、全部金歯なんで。そこに金かけんのかよ。面白いなぁ。僕大ファンになってしまいまして。ほんまですか。うん、出てくださるということで、いろいろ動画見させていただいたんですよ。いや、もうめちゃめちゃ面白いし、なんやろ、その新しいですよね。今いないじゃないですか、こういうスタイルでやられてる方って。もうこんなん言われたら嫌かもしれないですけど、僕漫才大好きなんですね。なあ、ほら、なんでやねん。なんでやねん言うてもたわ。漫才大好きの人の言い方や。なあ、大好きやからな、今。なんでやねん言ったけども、いや、見てて言われたら嫌いと思うよ。しっかりしてるじゃないですか、意外と。そうなんすよ。意外ではないですよね。いやいや、親は顔見んすよ、俺。いやいや、親はね。いや、その漫才の構成というか、かなりしっかりとしてるなっていうイメージがあったんですよね。まあ、言いたくないんすけどね。これ言いたくないでしょ、正直。いや、これな、あんま言いたくないんすけど、ちょっとお手本にしてるもんがあって。お、それ聞きたいな。ですけど、はい、昔あれかな、梅田花月で見たんですかね。うん、僕そっからその人らを目指してやってるんですよ。恥ずかしい、言うたけし。教えて教えて。キングコングさんをお手本に。嘘つけ。おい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 、嘘つけ。おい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 、俺それなんかの動画で見たわ。それホームメイド家族さんでやってた。俺それ調べてる時に、こいつチェックしてやる。バレたな。ごめん、ちょっと緊張すぎてウィーと嘘つけがかぶってた。ごめん、申し訳ない。プロとして失格やったわ。いやいや、今日ね、ちょっといろいろ聞いていきたいんですけど、まずね、2人がそもそもコンビ組んだきっかけって何やったんですか？ごめんね、なんかお笑いになったりみたいなこと。いやいや、お笑いになったりですよね、これ。違うわ、ちゃうんかい。今手抜くわ。なんじゃよ、俺も遅刻しちゃいました。お前、いやいや、聞きたいんですよ、そもそもの。僕が言うても初めてなんで。ああ、そうです。同級生とかですか？まあ、同級生で、まあ一人のまあアイドルの子がおって、クラスの、その子二人で取り合って、で、河原で殴り合ったら合格やったんですよ。で、お前コンビ組もうてってなって組んだんですよ。ちょっと小林君、まともに喋ってもらって。なかなかの振りかぶりでボケてくるんですけど、今のは嘘ですよね。いや、本当です。いや、何やねん、この二人。なんすか、まともに喋ったのにな。あ、ガチってこと？殴り合って。はい、ガチの嘘です。ウェイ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 、あらら、した。はい、そう。同級生は同級生か。同級生、同級生ですね。なるほどね。はい。ほんでやってることって、もう言うても芸歴で言うたら12年ですかね。なってるんですか。もう昔のやつも見させてもらったんですけど、変わってないですよね、言うても。そう、そうなんですかね。自分の中で、自分たちの中で変えたっていう感じ。いや、だいぶ僕はお客さん見るようになりましたよ。あ、
目線ってことですか。ちゃんと、いやちゃんとってこんなで見てますよ、ね、ずっと俺小林メンチ切ってたんですよ昔は。それはなんでですか。なんとなく喋ってるから。喋ってるから。喋ってる人の目を見ろという教育を受けたん で、うん、ね、あ、親しっかりしてるから、ね、最近は違うなと。それなんで違うなと思ったんですか。なんすかね、やっぱキングコングさんのネタは見たから。嘘つけ。まあ、いないしや、ほんまに。あかんかん。全然いいの、全然いいんだけど。怒る人やった。そうや、怒る人やったよ、この人。思い出した。コバさん、僕は怒らないから。あれは友康さんが仕掛けようって言ったから。仕掛けようって言った。ほんま、全然怒らない。やっぱりあれか、去年、昨年の M1 グランプリの敗者復活からですか、はい、こう、お仕事のオファーが増えたりしたっていうのは。そうですかね、うん、16年ぐらいででもちょっと仕事いただいて、うんうん、16年、2016年で M1 終わったぐらいで、はいはいはい、ちょっとあの、なんか代わりに誰か殺してくれとか。違うやつ、もう違うやつ、おかしい。お仕事の触ったかん書類をどっかに運べとか。誰に言われたんや。なんかわかんないですけど。黒服の、黒服の人に。それは受けたの。受けました、何校まで受けました。4人で行ってね、僕だけ生き残ったんです。何回も言わして、想像通りやわ。こうなるやろなと思ってた。2人ともやねんもんね、これが。今の全部流してください、ね、全部流すよ。金属バッグさんに限っては俺マジで全部流そうと思って僕なんか噂で聞いたんやけど、はい、友康さんがなんか同級生に見取り図の森山さんが。あ、そうなんすよ。なんかそうなんすよね、はい、え、なんでそんな嫌そうなんすか。嫌なんすよ、もう。なんでなんでなんで。いやね、なんで嫌。超注意しちゃったんすよ、はいはいはい、あ、ずっと人気もんやって。あ、クラスの人気者。もう学校の中心みたいな、うんうんうん、すごいやつやって、うんうん、俺はその逆に家でレゴばっかやってたんで。すっきゃな、レゴ。そんでからレゴばっかやってたんですよ、はいはいはい、恥ずかしい。今だってこうバチン当たって、でこんな感じでういういとか言ってますけど、はいはい、ハイパーネクラなんですよ当時小中そんなキャラクターちゃうし。もうおかんにケーキって持ってたし。でも、喋ったことあったの森山さんとは。だからチラッと、どうもっていうぐらいの。ぐらいです。で、向こうはもうスターだから、言うて人気もないから風切って、おいみたいな、おいおいおいってピヨーンって言ってされてて、で、この世界に入って同期でしょ、要は。同期っす、同期っすね。喋ることはあるじゃないですか。まあまあちょろちょろ。その時はもう普通の感じですか。頑張ってますね、僕。頑張ってるってこと。昔なかったことにして喋っておいって言うの。おいおいおいそれを見ててどう思うの、小林さんは。いや、ちょっとちゃうんすよ、やっぱ絡み方、他の人に対する絡み。やっぱりちゃうねや。うわ、これはずいな。これはずいで。ちょっと違う。ちょっと違う。ちょっと遠慮してるというか、気使ってるというか。バレてますからね、目がバレてるから。やっぱあんねや、そういうの。え、でもそれは聞かせてください。小林さんはその時の同級生じゃないですか、学校が一緒とか。僕、どうやら森山とは幼稚園が一緒らしくて。え、すごないそれ。小中は違うんですよ、ここ。はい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 、はい、高校で一緒なんで。高校で一緒、はい。で、幼稚園の時に森山さんと一緒やったんですか。それはもう一切覚えてなくて。ちょ、これも聞きたかったのよ。何すか。ちょっとほんまにもうガチで聞きたくて。あ、全部。もうその金属バットさん、まあ面白いと、めちゃくちゃ面白いんだけど、年齢で言ったら30ぐらいでしょ。3っすね、もう、はい、33ですか、はいはい。どういうバラエティが好きだったのかなって。どういう芸人さんが好きだったのかな。ごめん、ほんまにこれ土下座するわ。ほんまに答えてほしいんだ。いやいやいや、ほんまにほんまに。いや、ほんまに、はい、なんすか。いや、おかしいなんすか。今俺はそんなやめてくださいって言うんかなと思ったけど、はい、あの、じゃあもういいです、これで、はいはいはい、ちょっと答えてもらっていいですか。土下座っていうのは頭下げるんですよ。あ、すいませんでした。はい、すいませんでした。ほんまに嫌われるでしょ自分ら。ほんまに偉いですと。そんなことない、こんなもこんなもありなんですよ。ちょ、誰なの。誰が目標とか多分ないと思うんだけど、はい、誰が好きで見てたのかなっていうのが一番聞きたかったんですよ。見てたのなんすか。僕なんかで言うと、やっぱりダウンタウンさん、トンネルズさん、ナインティナインさんとかをよく僕はバラエティで見てたんですけど、はいはい、ちょ、ガチで教え、無理、教えてくださいよ。ほんまにこういうの主査さん絶対知りたいと思うのよ。ん、何やろうね。ここだけの話、ほんま、ここだけの話頼みますね。ほんまの、ほんまのやつ。好きな人。好きな人というか憧れた人。憧れた番組みたいな、ね、見てた番組とかもう何でもいい。そのおいなんやろ。生き物地球気候とかじゃあバラエティーしちゃうね。あれ追いかけたら死んだりするんですよ急に。何やってこれ。トラさんもういいです。あれやばいやばいやばい、怒られるやつ。上がって、怒れるやばい。やめて、それちょいちょい読み。やめて、じゃあ出て出て、あれ、あれ、あ、完全に障害事件ですね。じゃあほんまやめときや、ほんまに。答えて、小林さん、誰見てたの。ちょ、もうほんまに。じゃあほんまに答えますわ。ほんまのやつお願いします。ね、新喜劇っすね。ほんまに、ほんまに新喜劇はほんまやな。ほんまにずっと見てたのは。それ見てた、僕もそうやった。
あ、笑点を見てた。あ、笑点を見てた。めっちゃ見て、俺録画して見てましたわ。笑点とサザエさん好きやから。やっぱりあのゴリゴリ大阪人ですよね。そう、はい、僕もそうだったんで。そうか、やっぱ新喜劇は見ますよね。あれ飯食い持ってね、絶対昼ご飯ね、土曜日学校帰ってきてね。そうそうそう、ベタに見るんですよ大阪人は。誰が好きでした、ちなみに新喜劇の中で。絶対好きな人いたでしょ、新喜劇見てたら。誰やろう。青野さん好き。あー渋見てたなお前。渋新喜劇見てたんだね。見てました、めちゃめちゃ見てましたよ。そういや、なるほど、めっちゃ見てましたわ。あ、それだけでよかったです、もう聞けたら。それでよかったですよ。どっちからやろう言うたんですか、そもそも。せーので言いました。もうええって。そんなどうしよっか、どうしよっか。え、ゆうゆう、せーの。うーん、あー、ちょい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 言って。これが5時間、5時間え、これが5時間、5時間あったの。ちょいちょいちょい言って。マジで警察来てもらって。うんうん、でも何してんの、帰らない。え、すいません、うん、どうするつもりや。何してんの、うんうん、え、すいません、うん、なんかやってるやろって、うん、いや、あの、はいって。マジでピスト出されて、うん、足元打たれて、うん、ババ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 バって言って、それがお笑いって書いてたんで。僕らこれです。もう終わりにしようか。あえおもろいっすわ。最後にこれだけ聞かせてもらっていい、はい、これちょっとマジなやつになってくるかもしれないけど、はい、東京は考えてるの。東京ね、僕ね、勝手な意見言わせてもらっていいですか、はい、すごい東京、大阪でもこのままでも絶対成功はするんでしょうけども、東京もすっごい成功する匂いがするんですよね。マジか。だっていないんですよ、金属バットさんみたいな。というかフリートークもこんな感じじゃないですか、はい、なかなかいないんで、ここまで尖ってるというか、ロックというか、なんというかね。うん、あんまり考えてない。ちょっと僕は嫌ですね。いや、人多いんで。嫌すね。電車パンパンでしょあれ。あ、確かに ね、渋滞とかはすごくする、うん、すごいでしょ。結構昔から言われてるじゃないですか、東京っていうのは住む街ではなく仕事する街だみたいな、ね、そうなんですよ。でもやっぱり稼ぎたいという願望はあるわけでしょ。稼ぎたいですけど、多分ね、僕はやっぱ大阪吉本さんに育てられたんで、うん、その恩をね、一生大事にしたいなと思って、うん、生涯こっちに残ろうかなと思っています。絶対うせ。めちゃめちゃ怒られたよ一回。クソみたいな会社やってる。まあ、すごいな、好き放題やな。いやでもちょっと今日衝撃やったのは、小林さんがまだアルバイトしてたっていうのは衝撃でしたね。いや僕もせんとダメなんですけど、はい、行きたくないから行ってないですよ。行きたくないってどういうこと。もうバイトなんかしたくないんですよ、辛い。あ、しんどいしみたいな。まあ、天王寺動物園でソフトクリーム巻いてるんですけど。え、地獄なんですよあれ。やってるんですか、はい、なんで他に向いてる仕事あるでしょ。いや、なんかあれしかなかったんですよ、もう。いや、あるでしょ、選択肢が。嘘つけ、だって やってるバイトが全部潰れてくるんですよ。そう、全部潰れてくるんですよ。じゃあ、あんたがなんか悪いことしてるからじゃないの。なんかしてないです、普通に行ってるだけなのに。おかしいやん、この身なりの人がソフトクリーム売ってたら。そうなんですよ、だから誰も買わへんし。いや、なんで面接受かったの。わかんないっす。いいよ、つって。おいでよ。どうせあれやろ、ソフトクリーム巻いた後もお待たせいたしましたって言わないでしょ。はい、お待たせ。ちょっと可愛くなって巻くの下手なんですよ、俺。ええバー。ほんまに、ビールの塔みたいなできても。向こうが変な顔してくるんですよ。え、これ大丈夫みたいなんで。俺は大丈夫顔で押し付けるっていう仕事をして。おいお待たせ。おいお待たせ、オッケーよ。向こうもちょっと一瞬、あれってなるけど、あれピエロの時みたいになってるみたいな。こっちも目考えやから。で、気付いたらお客さんおれへんな。やめてまえ。ちょっとまたほんまに来てくれません。あ、全然呼んでください、ほんまに。ほんで、次、もしよかったら、友達さん遅刻してきます。うわ、俺、ゲイ吐くて。ゲイ吐くんすよ、お風呂場でやりましょう、じゃあ。いや、今日はありがとうございました。ありがとうございました。いや、でね、今ちょっとごめんなさい、皆さんいいですか、塩田さん。今終わった後にちょっと喋ってたんですけども、今 YouTube チャンネルやってるらしいですね。そうなの。そうですね。なんていうチャンネルでしたっけ。夢の松並財図王国です。それ何なんですか。っていうね、まあ金属バットさんらしい名前で YouTube チャンネルやってると。それだったらせっかくだったらちょっとコラボしませんかっていう話になったんで、ね、しましょうよ。ありがとうございます。いいんですか。もちろんもちろん。僕らのチャンネルほんまに面白くない動画しかないです。いや、それ詰めてますから。いや、多分それが金属バットさんの空気で面白くなってると僕は思ってました。ほんまになってないですよ。ほんまに。ちょっと僕行ってきますから。だから今ちょっと概要欄にね URL 貼ってると思います。だから皆さんそちらに飛んでぜひ見てください。そして登録の方もねしてあげてください。ごめんなさい、上からね、ねえ、してほしいよ。もう何してんねん。何してんねんこれ。脅かしてんすよ。バカな子供たちを。おい、これこれ。バカな子供たちが。ぜひ皆さん飛んでくださいね。またね、じゃあ来てくださいね。あ、お願いします、ほんまに。今からじゃあ撮りましょうよ。あ、行きましょう。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録お願いします。 Twitter のフォローもお願いします。またお会いしましょう。